ちょっと待ってワン。これ見てワン。冷蔵庫パシャッと取っただけで献立が3秒で完成したワン。やげんも毎日献立地獄だったワン。考える時間20分が3秒に。しかも余り物ゼロで使い切れたワン。ジェミニアプリ開いて冷蔵庫の写真をポンとアップロードするワン。次にこの食材で作れる料理教えてって聞くだけワン。数秒